人形作りの道具、多くの工程があるので何から揃えればいいか迷いますよね。実はこの6つさえあれば球体関節人形の基本的な造形は作れるんです。最初からたくさんの道具を揃える必要はありません。実は造形に筆が欠かせなかったり、逆に急いで買わなくていい道具もあるので、順番に紹介していきます。この動画では僕が実際に愛用している道具を制作映像と一緒に見ていきます。最初に紹介するのは鬼目ヤスリです。鬼目ヤスリは乾燥した粘土を大きく削りたい時に使います。胴体や足など大きな面を整えたい時に便利です。少し大げさに聞こえるかもしれませんが、これを使うとゴリゴリ削れるので、感覚的には紙ヤスリだけで削るより10倍くらい早く形を出せます。鬼目ヤスリは造形の大きな形を決める段階で使うことが多いですが、選ぶときは表裏で粗さが違うものを選ぶと、粗削りから少し細かい調整まで使いやすくなります。大きく削って形を整えたら、次は粘土を持って造形していきます。次に紹介する道具はかなり出番が多いので、どんな形のものを選ぶかで作業のしやすさも変わってきます。スパチュラは粘土を盛る、なじませる、面を作る、そして細部の造形に使います。細かい模様を入れるための道具ではなく、粘土を動かしながら形を作っていくための道具です。顔や手足の細部を作るときにも活躍します。入り組んだ場所、複雑な表面の造形、少しだけ粘土を調節したいときにも便利です。自分に合ったスパチュラと出会えると、顔の細かい凹凸や表情のニュアンスがぐっと作りやすくなります。初めて購入する場合は、先が細いものだけではなく、板状、ナイフ状、耳かき形状など、いくつか形状がセットになったものをおすすめします。筆は塗装に使うだけではありません。特に積素粘土や積粉粘土ではかなり重要なんです。造形途中に粘土が乾燥してきたら、この筆に水を含ませて表面を撫でることで粘土の柔らかさを保つことができます。さらにスパチュラで造形した後に表面をなぞることで滑らかに整えることもできます。指で触ると形が崩れそうな場所でも、筆なら細部まで柔らかく仕上げることが可能です。選ぶときはコシの強い筆を選ぶと良いです。人形の顔は特に滑らかな表面が大切なので、スパチュラで粘土を盛った後に筆で表面を少しなじませると良い仕上がりになります。彫刻刀は余分な粘土を落としたり、面を削って整えたりするときに使います。積素粘土や積粉粘土は乾燥後に削ることができます。なので、最初から綺麗な形を作らなくても大丈夫です。少し多めに粘土を持っておいて、乾燥してから彫刻刀で削って整える。この考え方を持っておくと形が作りやすくなります。特に顔の顎のラインを出したり、胴体の骨格のラインを調整するときにも便利です。僕がよく使うのは、パワーグリップ丸刀の 2mm、3mm、5mm あたりをよく使います。細かい部分には小さいもの、大きな面を削るときには少し幅のあるものを使うと作業しやすいです。カッターは型紙を切ったり、芯材に使うスチロールを切り出したり、粘土をカットして形を整えたり、いろいろな場面で使います。細かい作業にはデザインナイフの方が向いている場合もありますが、最初に用意する道具としては、まずはカッターがあれば十分使えます。新しく購入するなら、頑丈な作りで刃の大きい工作用のカッターをおすすめします。注意点としては、粘土と一緒に置いておくと錆びることがあるので、作業が終わったらよく乾燥させて保管してください。そしてよく切れる刃物なので力を入れすぎず安全に使ってください。
このように実際の制作では粘土を盛る、削る、整える、その作業を何度も行き来しながら少しずつ形を作っていきます。では次からは細かい部分を整える道具です。スポンジヤスリは表面を滑らかに整えるときに使います。人形の顔や胴体のような丸みのある形にはスポンジヤスリがとても使いやすいです。スポンジに少し厚みがあるので曲面に合わせながら磨くことができます。削るというより表面のざらつきや小さな段差をならして仕上がりを整える道具です。番手が粗いものから細かいものへ順に使って仕上げることで粘土の表面がぐっと綺麗になります。特に人形の顔や手足は表面の滑らかさで印象がかなり変わるので欠かせない道具です。僕も最初の頃は道具をたくさん揃えた方が早くうまく作れると思っていました。もう道具コレクターみたいな感じです。でも実際にはよく使う道具はかなり限られています。道具を完璧に揃えてから始めるより、まず粘土で形を作ってみる方が何が必要かもわかりやすくなってきます。その上でもやっぱりあると便利な道具もあります。例えば細かい線や境目を整えるならデザインナイフ。スチロールをきれいに切り出したい場合はスチロールカッターがあると便利です。顔、手足、関節など細かい部分を整えるときには細密ヤスリも使います。このようなおすすめ道具リストは公式 LINE にまとめていますので、気になる方は概要欄のリンクから覗いてみてください。でも最初から急いで全部揃える必要はありません。まずは今回紹介した道具から始めて、必要になったものを少しずつ買い足していくのがおすすめです。今回の6つの道具は粘土で形を作る段階の道具に絞って紹介しました。鬼目ヤスリは大きく削る道具。スパチュラは粘土を盛ったり細部を造形する道具。筆は水分を足したり表面をなじませる道具。彫刻刀は乾燥後に削って整える道具。カッターは芯材や粘土を切って面を出す道具。スポンジヤスリは滑らかに表面を整える道具です。人形作りでは盛る、削る、整えるの作業を何度も往復しながら形を作っていきます。最初から全ての道具を揃えなくても、まずはこの6つから始めると粘土造形に入りやすいと思います。球体間質人形作りの全体の流れや制作前に確認しておきたいポイント、おすすめの道具リストなどは無料の PDF にまとめています。これから作ってみたいという方は概要欄の公式 LINE からぜひ受け取ってみてください。次回は人形の顔の造形方法について紹介しますので、ぜひチャンネル登録をしてお待ちください。これからも球体間質人形作りに関する情報を発信していきますので、知りたいことや気になることがあればお気軽にコメントで教えてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。